Here we go. Entropic principle. ここは娯楽室ですね。年が明けてる。投票を行ったのは13時30分だから10時間半以上も俺たちは。いや、そうとは限らないだろう。 Come on, I know. そういえばゼロが言ってましたね。 I know.活動を終えるとバンクル内の注射器が作動し麻酔薬および記憶消去薬が投与される仕組みになっている。俺たちはただ忘れてるだけなのかもしれない。実は何度も何度も起こされてて、たとえどんなひどい経験をしても記憶には残らない。考えるだけで寒気がするな。ダメだ、ロックがかかってる。閉じ込められたってことですか。じゃあ暇つぶしに一杯やるか。ここには遊ぶもんもたくさんあるし。純平、90分経ったら俺たちは。冗談だよ。っていうか純平君、お酒なんて。俺たちはもう22だ。トランプでババ抜きやってた頃とは何もかも違うんだよ。本当に？確かに見た目や趣味、表面的なものは時間や環境によって変わります。でも純平君の中に変わらずに残ってるものもあるんじゃないんですか。プールに行ったり、お祭りに行ったり、雪の積もった校庭で雪合戦したり。純平君はあのウサギ小屋の一件の時も私を守ってくれましたよね。だからなんだ。あの頃の純平君もきっとどこかに最初に変わっちまったのはどっちかって話だ。いや、実は変わったもんなんて何もなくて、俺が見えてなかっただけかもしれないけどな。純平、一つだけ言っておきたいことがある。本当に伝えたい言葉は伝えられるときに伝えておけ。カルロスさん。なんだ、まるで俺が素直じゃないガキみたいじゃないか。俺は昔、自分の未熟さゆえに両親を救えなかったことがある。お前が？その時も消防士だったんですか。試験に合格したばかりの18歳。妹の誕生日プレゼントを買って戻ったら家が燃えてた。その時にはまだ消防車は1台も到着してなくてな。だから俺は。お兄ちゃん、ここだよ。私ここにいる。妹だけは救出できた。親父とお袋は助けられなかった。俺が消防士になれたのは応援してくれた二人のおかげなんだ。なのに感謝の言葉も告げることができず。ああ悪い、なんだかしんみりしちまったな。とにかく俺が言いたいのは、二人には俺のような後悔をしてほしくないってことだ。伝えたいことがあるなら生きてるうちに伝えておけ。生きてるうちに。縁起でもないことを言わないでくださいよ。確かにそうだな。じゃあまずはここから出る方法を探すか。それが生き延びるための最初の一歩だ。Seek a way out. Come on.
No. I don't want to do chess. Come on. Fuck. Chess. I don't know.
What? What was it open? What are you saying, Junpei? The shelter myth. Be fully prepared, so they bottle to them. What are you saying, Junpei? The shelter must be fully prepared. I understand the bad pun with what are you saying, and not the rest. Collect 5 coins. Hehehe.
Okay, we did. We examined everything. Thank you.
5564. I don't have any clue right now. You got a coin. Okay. Oh, okay, I got it. So it will be S. No. S-I-S-I-N. Since no sin. No. I know.
sink. It's simp. S-I-N-P. Oh, our pins. No! Kidding me! I don't know. Kidding me. Spin. Okay. Oh, we got it. Okay. But I want to understand. Spin. I don't understand the order. Why it was spin. Like S E N P. Not S P I N. Anyway, we got it. Okay. I think. Thank you.
Well, at least I have something. I don't have to go to the file any time. So, it will mean that G and Q will be 11 and 12. So, Jam. Okay, jam. Jam. Minus 10 QQ 9. 10 QQ 9. 10 and 9. Odd, jam, odd. And 9 4. 9 4 Q. 9 4 Q 5 8 G.
Let's do it in two times. Nine, four Q. It's gonna be Sudman. 5 8 G. 5 8 G. Sudman. So jam minus odds plus Sudman. Would form a number then. The Sudman is 570. Jam is 100. And odds is 35. Yeah, 35. So 100 minus 35 plus 517. I don't want to do that on edge, so six hundred forty-five, and let's put it here. Six. Yes. Good. Okay. Only one more. What could it be? Not that. The chess. Oh, X. Yatta. Where should we hit? Oh, yeah. Final column should be in there, I guess. Okay, so
The one should be... I get it, so it's not chess that we're going to do that. So it should be the rook, or the one. Rook. Tree should be... the king. And two should be... the bishop. So rook, bishop, king. Rook, bishop, king. Rook, bishop. Which was in the queen? No? Number note 05, 28, 21, 26. And this maybe should be of use for another puzzle in another piece with maybe even another character. What I don't understand is what was the purpose of oil, Juke 1803. And the cigarettes here. Sunset 24. But anyway, we got the flash coin. And let's open. Found it! Uh oh. これよりディシジョンゲームのルール説明を行います。ディシジョンゲーム？ルール？今回のディシジョンゲームでは探索中に発見した3つのダイスを使用します。こいつのことか。それらを各自一つずつ手に持ち、一斉にダイステーブルの上で振ってください。3つのダイス全ての目が1ならばプレイヤーの勝ちです。その場合、扉のロックは解除され、プレイヤーは部屋を出ることができます。逆に1以外の目が1つでもあった場合は、Of course. ふざけるな！なんだそれ！そんなもんゲームでもなんでもない！制限時間は1分です。1分以内にダイスを振らなかった場合、同じく全員を射殺します。ルールは以上です。皆さんの健闘を祈ります。確率はいくつだ？え？3つのダイスを振って全部が1になる確率だよ。216分の1ですから、およそ 0.46% です。 0.46。 ガトリングガン始動まであと30秒です。くそ、時間がない。とにかくダイスを。よし、それじゃあ行くぞ。
頼むぜ。祈りましょう。みんなで祈ればきっと。Come on。待て待て待て、今のはなしだ。ていうか、その手が滑った、手が滑ったんですよ。ああそうだ、その通り。だからゼロ、もう一度やり直しを。させてくれそうもないな。あそこだ、あのカウンターの向こうへ。That's what they should have done from the beginning. Okay, no, didn't work.現在の死亡者をお知らせします。Q チーム、Q、ミラ、エリック。D チーム、ダイアナ、シグマ。C チーム、カルロス、ジュンペイ、アカネ。Everyone is dead except Akane. No! They are dead. Who is not dead? Oh, yeah. Diana. No? Who didn't die? Okay, let's do it again.I don't know what can we do. What are the dice? What can I do? I can't do anything.No! Don't do it! Of course, it's not gonna work! Maybe with a little chance, I don't know. Fuck! Blessed by Lady Luck.嘘だろ。イエーイ。おっしゃー。助かった。助かったぞ、俺たち。Calm down。何ポケットしてんだ、二人とも。216分の1だぞ。奇跡が起きたんだぞ。ああ、そうだな。
なんだか信じられなくて。俺たち生きてるんだな。生きてるに決まってんだろ。この俺が幽霊に見えるか、ゾンビに見えるか。もしもそうだ、こんなに心臓バクバクしてねえよ。さあこんな部屋とはとっととおさらばしようぜ。ラウンジに行って祝杯をあげるんだ。ほら何してんだよ、早く来いって。あんな風にはしゃいでる純平くん見たの小学生以来な気がします。やっぱり根っこのとこは変わってないんじゃないか。よかったです。本当に生き残れたことが、それともどっちもですよ。うん、やっぱ視線を越えた後の一杯は格別だぜ。お前らも飲めばいいのに。悪いが遠慮しとけ。さすがにそういう気分には。真面目か、お前ら真面目か。お前もう酔っ払ってんのか。酔ってるね、酔いしれてるさ。とてつもなく困難な障害を乗り越えたという達成感にな。純平くん、あんまり飲みすぎない方が。なんでだよ、どうせあと40分と少しで眠らされちまうんだぜ。俺たちは216分の1、実に 0.46% の奇跡を体験した。残りの40分はこの喜びをかみしめながら過ごそうじゃないか。奇跡ですか。確かに1回だけならそう言ってもいいと思いますが。何言ってんだよ、ダイスを振ったのは1回だけだろ。本当にそうでしょうか。もしかしたら覚えてないだけで、私たちは繰り返し何度もあのダイスを振っているのかもしれません。あ？仮にダイスを3回振ってたら確率は72分の1。奇跡とはちょっと言えない数字になります。だからなんだよ、そんなの関係ねえだろ。もう一度言うが、俺たちはたった一度だけしかダイスを振ってない。そうだよなカルロス。確かにそうだ。アカネは何が言いたいんだ。カルロスさん、例えばあなたが10個のサイコロを同時に振ったとして、全ての目が1になるなんてこと起こりうると思いますか。そんなもん無理に決まってるだろ。ですよね。確率で言うと6046万6176分の1ですから、不可能だと考えるのは当然と言えます。ですがこれと同じことを6046万6176人で行ったらどうでしょう。そしたら中には全部1の目になるやつもいたとしても不思議ではない。そうですね。ではもう一つ例を挙げます。純平くん、2の4乗人16人でトーナメント方式のじゃんけん大会をした時、参加者の一人が優勝するには何回勝たなければならないでしょうか。なんでそんなこと。いいから答えてください。まず16人が8人になって、8人が4人、4人が2人で、最後の決勝戦で1人が勝ち残ることになるから、儲けで4回か。では2の100乗人で同じことをしたら。100回だよ。ところで純平くん、このじゃんけん大会で優勝する自信は？あるわけないだろう。トーナメント方式では1回でも負けたら即敗退だ。
優勝するには100回続けて連勝する必要がある。でも一人は絶対に優勝するんですよ。百戦無敗のじゃんけん王者が必ず生まれることになるんです。私が言いたいことを分かりますか？勝ち残った人間は勝ち残ったがゆえに勝ち残った、そういうことだな。何当たり前のこと。当たり前ですが重要なことです。生き残った生命体は生き残ったがゆえに生き残った。人間原理か。よくご存知ですね。多世界解釈や多元宇宙論とも関係している。なんだよそれ。この宇宙は人間にとってあまりにも都合よくできすぎている。それはなぜかって話です。例えば木星が今のものよりほんの少しだけ小さかったら地球は存在しなかっただろうと言われています。いえ、それだけではありません。この宇宙をあまねく支配している物理学上の定数、その一つがほんの少し違っただけで地球に人類が誕生することはなかったでしょう。だが俺たちは現にこうして存在している。だからそういうことですよ。私たちは存在しているがゆえに存在してるんです。もしかしたらこの世のどこかには人類が発生しなかった宇宙も無数にあるかもしれませんけれど、本当にそんな宇宙があるのかどうかは誰にもわからない。なぜならそれらの宇宙には観測の主体となる人類がいないからです。私たちが観測できるのはこの宇宙だけ。故に私たちはこの宇宙に存在している。それって老後反復トートロジーってやつなんじゃないか。 1+1 は2だってある種のトートロジーですよ。式の左辺も右辺も同じことを言ってるわけですから。奇弁だな。そうでしょうか。とにかく茜が言いたいことは分かったよ。もしかしたらこの世のどこかには俺たちがガトリングガンで射殺された歴史が大量に存在するのかもしれない。だが本当にそんな歴史があるのかどうかは分からない。なぜならそれらの歴史の俺たちは死んでしまっているからだ。死者は世界を観測できない。観測できるのは生き残った世界のみ。故に俺たちは今ここに存在している。ちなみにさっき言ったのとは逆の可能性も考えられます。この宇宙は人類にとって不都合にできている。もっと楽に重力を振り切ったり光の速度を超えることができたり、そんな宇宙だってないとは言い切れません。もしあるとしたらそこでは異星人同士の交流が盛んに行われているはずです。なんだか楽しそうな宇宙だな。あるいは本当に神が作りたかったのはそっちの宇宙なのかも。この宇宙はただの失敗作で、俺たちは神に見捨てられた宇宙に存在しているか。どうしたんですか？お前らの話を聞いてたらなんか飲む気が失せちまってな。やったー、ラッキーだぜなんて浮かれてた自分がバカみたいに思えてきて。だってそうだろう。この世のどこかには今よりももっとハッピーな歴史が存在するかもしれないわけで、だとしたら俺たちは神に見捨てられた歴史にいるのかもしれませんね。I want to look at something really. もしあるとしたら、この宇宙は人類にとって不都合にできている。死亡者をお知らせします。9チーム、9、ミラ、
魔。以上5名が死亡しました。よってこれより5つの X パスを公開します。アイ、キル、フール、ムーン、フェイト。以上です。そんなバカな。生き残っているのはファイさんだけ。すまん、さっきの発言撤回する。俺たちはやっぱり最高についてるらしい。神は俺たちを見捨てなかったんだ。それはどういう。今の放送聞いてなかったのか。 X パスはすでに5つ判明している。あとは D チームのファイさえくたばってくれりゃ。純平君、冗談でもそんなこと言わないでください。Thank you.